こんにちは、イルカです。ちょっと前になりますが、エアコンの DIY を目の敵にしたようなニュースがありましたので、一言申し上げておきます。とりあえずこちらの ANN ニュースチャンネルの動画を引用させていただきます。これは実際2022年7月1日にテレビ朝日系列で放映されたということです。これは電源コードの出荷。これは室内機、室外機の連絡線の出荷。これらは専門業者に依頼せず、いわゆる DIY で自分で取り付けなどを行ったことが原因です。こういうのは DIY で取り付けたことが原因だということなんですね。いや、それは違うでしょ。 DIY は原因とかじゃない。で、原因は間違ったやり方が問題でしょ。間違った工事が原因。業者さんとか DIY とかそんな関係ない。間違ったやり方するからあかんわけです。それはね、事故が全部 DIY でやったんやったら、それは DIY が悪いと言われてもしょうがない。しかしそんなん違う。消費者庁の事故データバンクシステムっていうのがありまして、それで誰でも調べられるんですが、それで私が調べたところでは、室外機がさっきみたいに大爆発するような事故は2008年から、今年まで全部で16件、14年間で16件、それほど多いわけじゃないですけど、1年に1回とかひとたび起こると、これはとんでもない事故ですので、大変なことになります。で、そのうちね、 DIY はこの2件なんですね。2019年と2010年、あとの14件は業者さんなんです。それはね、エアコン工事は業者さんがやるのが圧倒的に多いんで、それは当然業者さんの事故の方が多くなるのは当然です。それは当たり前の話だから、業者さんの方が事故になりやすいとかそんなことを言うつもりは全然ない。事故率で比べればそれ DIY の方が多いのかもしれない。でもその DIY の方が事故率高いとかそんな資料どこにもないです。つまりどちらが事故になりやすいかとかそんなことを表す統計的な根拠が一切ない。私が言いたいのは、事故の原因を論じるときに業者 DIY というそういうくくりで判断することはできないということです。つまり DIY が事故の原因ではないということです。それとあと電源コードから火が出てた場面ありましたけども、それも同じです。業者さんの方が事故が多い。特に室内機と室外機を結んだ線の発火はこれ2010年から2021年まで全部で19件あります。これ結構多いんですが、この中で DIY とはっきり分かるやつは、不明のやつもたくさんあるんですが、 DIY とはっきり分かるやつは1件もありません。だから DIY が諸悪の根源みたいに言う根拠は全然ないということです。こうした事故が今増えています。それから次のこれはナイトが会見している映像ですね。知識や資格のない、一般の方が行ってしまいますと、製品が爆発してしまったりですね、炎上してしまったりする、非常に危険なものがございます。そうした、無謀な DIY というふうに呼んでいるんですが、そちらの方はですね、行わないように、注意喚起をさせていただきます。ナイトっていうのは経済産業省所管の、製品事故の情報を発信しているところです。この会見見たらね、なんか無資格や知識のない人の DIY がやたらと増えていて、最近ですね、増えていて、なんか社会問題になってるんじゃないか、そんな印象を与えます。爆発事故について言うと、これですね、2019年3年前に1件DIY の事故ありますが、別にこのところ増えているというわけではないです。これはね、私も疑問に思ったんでナイトに直接電話をかけて質問しましたが、特に最近 DIY の事故が増えているわけではないということでした。あと資格のことも言われていますが、それはコンセントまでの、室内の電気配線のことで、それは電気工事士の資格いりますが、ルームエアコンの取り付け取り外し、そういうのガスチャージもそうですが、そういうのに自分のやつやったらそんな資格はいらないです。でも注意喚起ということでしたらね、もちろん大事なことなんで、こういう動画で、爆発してね、こんな恐ろしいことになるんやということを知らせることは良いことだと思います。
それはぜひ知っておかないといけないことですね。そういう事故は絶対に起こさないようにしないといけません。しかしだからどうするのかというと、ナイトの結論は DIY するなということなんです。事故の原因は DIY だから、ともかく DIY をやめろということなんです。無謀な DIY という微妙な言い方してるんですが、このニュースを見た人に与える印象としてはこれですね。 DIY イコール悪ということなんです。 DIY でエアコンをつけたりするようなことはとんでもない爆発を起こすような、もう危険で無謀な違法行為だと、そういう印象を思いっきり与えてますね。正確にはそうは言ってないんでしょうけど、そういう言葉が並べられてるからそういう印象を持ってしまうでしょう。実際この動画のたくさんのコメントを見ると、爆発の衝撃、その映像がものすごい衝撃的なんで、とにかく DIY は危ない、ダメだ、違法だ、もうとにかくプロに任せた方が良いと、そういうようなコメントが目立ちます。室外機の爆発事故は確かに怖いです。怖いことを知らせることは大事です。でもその後の自然な流れとしては、なんでこんなになんやと。でこういうふうになる理由は一体どういうことなんやというふうに考えるのが普通の自然な流れでしょう。それがちゃんと分かれば事故を防ぐことにもつながるわけです。でもそんなことには全然触れない。もう全然お構いなしで、原因は DIY でおしまい。多くの人はそうか DIY イコール悪なんだと、もうそういうことでもうそれ以上考えることをやめてしまいます。そういうニュースの作り方になっているということです。そういう思考停止をさせるような、作り方っていうのはどうなのかと思いますね。吉田克也さんのチャンネルでもそういうふうにおっしゃっています。概要欄にリンクを貼っておきます。この報道で使われているナイトの元動画を見てみます。これ見たらね、いかにもチャラ男みたいな男がスマホでね見ながら適当に配管外して、でその結果がこれです。エアコンの取り付け、業者に頼まず自分で DIY しちゃった結果でショート動画もあるんですよ。このショート動画見たら、エアコンの取り付けを DIY しちゃった結果爆発みたいなこと言ってね、だから結局業者さんに頼めっていうことなんです。これはどうなんですか。注意喚起はいいんです。それは大事なんですが、でも注意喚起すれば何でもいいんでしょうか。この動画で言ってることは YouTube とかそんなしょうもない見て DIY したらえらいことになるから、もうとりあえず業者さんに任せなさい、そう言っているんですね。それしかないじゃないですか、この動画で。これはねちょっと乱暴すぎますね。大体このショート動画で取り付けて爆発するなんてことはないです。爆発はディーゼル爆発を再現したものだと思いますが、ディーゼル爆発っていうのは室外機を取り外す時に、ポンプダウンという作業をするんですが、その最中に配管を外してしまって空気を無制限に吸い込んでしまって起こることなんですね。ポンプダウンのディーゼル爆発っていうのは私も動画を作っていますので非常に興味のあることですので、実際に、実験したということであればこれは非常に貴重な資料だと思ったので、一番知りたいと思ったことをナイトに、メールで問い合わせしたんです。どういう質問かというと、それはポンプダウン中に間違った操作、つまり配管を外すということですね。その配管を外してから一体何分ぐらいしてから、空気を無制限に吸い込んでから何分ぐらいしたらああいう大爆発になるのかということで、それを聞いた。そしたら数日してこういう返事が来ました。メーカー様と協議したところ、破裂に至るまでの時間を含めた諸条件につきましては非公開情報とのことで、大変恐れ入りますが回答することはできません。それでね、もう電話しました。こうしたね貴重な実験結果をね、分析考察して周知することは事故防止につながるのになんで公開しないんですかということをちょっと聞きたかったんで電話しました。それで聞いたんですが、これはメーカーの秘匿情報なので
公表できないということでした。なんか納得できないですね。ディーゼル爆発っていうのはエアコンの構造上起こることなんで、個々の製品の欠陥ではないし、そんなメーカーの責任が問われたりするようなことでもないし、悪い噂が流れるようなことでもありません。秘匿せずに公開すりゃいいと思うし、なんかようわからんこと言わはんなと。しかもよく動画を見ると、ディーゼル爆発やったらね、一瞬でも赤い感じの炎みたいなのが一瞬でも出るんですよ。そんなん見たことある。海外の映像で見たことあるんですよ。今もなんかバンされてなくなりましたけど。でもそれが見えない。一瞬赤いの見えてる感じするけども、それは左上のね、照明ですわ。それとコンプレッサー破裂したらね、ある程度集まってた冷媒がブワッと一瞬で辺りに広がりますから、その空気中の水蒸気が一瞬で氷になって、その辺真っ白になるはずやと、そう思ったんですが、そんな様子もないと。なんか腑に落ちないなと。それより何よりね、爆発っていうのはポンプダウン中に配管を外して起こるのに、これ見たら配管はきっちりついていると。これ爆発後も外れていないんで、もう緩めてもいないと思います。だからね、これディーゼル爆発じゃないと思いましたね。でぶっちゃけた話、これ窒素つないで思いっきり圧かけたんですかって聞いたんです。そしたら、いえ、そういうことはないですって言われましたね。じゃあ何なんですかって聞いたんですが、それは分からないということでした。いやもう別に追求するつもりはないです。別にそんなんどうだっていい。大体想像はつく。はっきり言って注意喚起だけが目的なら、そんなんどうだっていいんです。派手にね、爆発バーンってすればそれでいいんですよ。みんなびっくりしたらそれでいいと。だからもう何もそういうことに対して文句言うつもりはないんですが、なんかね、うさんくさい印象を持ってしまいますね。以上を踏まえて、ここからあとは私の個人的な感想です。結局この動画はもう派手な爆発見せて、見てる人ビビらして、YouTube とか見て工事したら、エアコン DIY したらえらい目に遭うと。だからプロの業者に任そう。そういう YouTube とか DIY のネガティブキャンペーンの動画なんやということです。しかしどうなんですか。こちらの動画ご存知ですか。プロが解説、絶対失敗しない DIY エアコン取り付け方法やり方。これはプロの魚さんが DIY のために根節丁寧にエアコンの取り付け方法を説明している動画なんです。DIY はダメで業者さんに任せなさいと言われている、そのまさに業者さんが DIY のために作っている動画なんですね。どういうことですか、これは。そういう動画が、教育系動画ですね。それが現実に YouTube に上がっていて、しかも2時間近くの詳しい説明。さらに驚くべきことに、現時点で140万回以上再生されている。そんな長い動画でも一生懸命みんな見てるっていうことですね。ある人は魚さんの動画ノート取りながら見て研究したってコメント書いてた人もいます。はっきり言ってこの動画の通り取り付けることができたら絶対に失敗はないです。ただしね、それは経験浅かったら多少失敗する可能性はあります。でも大変なことにはならない。失敗は成功のもとっていう感じで勉強になると思います。それからポンプダウンの爆発事故、これはなぜ爆発するのか、どうすれば爆発を防げるのかということを原理も含めてきちんと理解することが大事です。自慢するみたいで申し訳ないですが、それについてはこの動画で1時間にわたってですね、1時間以上にわたって詳しく説明してますので、これを見て分かってもらえば爆発はないと思っています。だからYouTube 見て DIY したらとんでもないことになるっていうのは、私に言わせれば、こんなんとんでもないことであって悪口でしかないですね。YouTube を見てエアコンの取り付け取り外しを考えている視聴者の方っていうのは非常に研究熱心です。チャラ男みたいにね、スマホ片手にモンキで適当にやってるやつ、そんなやついないですよ。あの動画もほんま YouTube の視聴者をバカにしてるようで、ほんま大変不愉快です。何度も言いますが、爆発の注意喚起はいいですよ。
でもそれを DIY のせいにするなということです。 DIY を悪と決めつけるなということですね。ナイトのサイトに私たちの使命ということで次の文章が書いてあります。製品事故に関する情報を調査分析し、再発防止やリスクの低い製品開発に向けて必要な情報を発信します。素晴らしい使命ですね。調査も分析も秘匿情報だと言って全く発信しないのは一体どういうことなのかと思いますね。私の結論としては、ナイトのこの動画の目的は事故をなくすためじゃない。DIY をやめさせる、それだけです。DIY さえやらなかったらもうそれでええということです。それは誰の意向かというとメーカーです。あるいはメーカーが集まって作ってる業界団体、日本冷凍空調工業会という業界団体の意向です。メーカーはとにかく消費者自身が DIY でエアコン工事する、それはもうやめてほしい。絶対にとりあえず誰でもええからプロのエアコン職人に工事してもらいたい、そういうことなんです。なんでかって、それはこういうことです。エアコンの取り付けが終わった後に何か不具合があった場合です。例えばよくある冷えないとか、それから壁が結露でびちゃびちゃになったとか、仮にそれが工事の不具合ではなくて製品の欠陥が原因だったとします。あくまでフィクションですよ。メーカーとしては工事をした人がね、プロの職人さんだったらそれはあんた工事のせいだと言いやすいんじゃないか。製品のせいじゃない、工事が悪いんだと言いやすい。特に大手のメーカーだったらね、もう製品のせいじゃないよ、工事が悪いんだ、そうやって言い切る。つまりメーカーは職人さんに対してですね、立場上強く出られるように思いますね。つまりメーカーの方が職人さんよりも取引上優位な立場にあると思うんです。なんか公正な取引じゃないみたいな感じがしますけど、私の単なる想像ですけどね。ところがね、相手が消費者の DIY だったらそこまで強引に言うことはできない。消費者保護法とか PL 法とかもそんなのもあるんで、そこで揉めてね、製品の欠陥が発覚したらもう大変なリスクになると。メーカーは消費者に対してはかなり防衛的になっているんじゃないかと思いますね。だからそんなややこしいことにならないように、とにかく DIY はやめてほしいと思ってるんじゃないかと。そんなところです。あんまり DIY のね、悪口を言われるとそんな風に想像してみたくなります。ナイトやメディアは、表向きは消費者に注意喚起しているように見えますが、本当に消費者に向き合っているようには見えません。むしろメーカーや業界団体の方を向いているように思えてならないです。これは私の単なる妄想であってほしいですけれども、 DIY のネガティブキャンペーンを見るたびにそんな風に思ってしまいます。最後までお付き合いありがとうございました。それでは次の動画でまたお会いしましょう。